822。ソニアさんサポート来てくれる？これ違うわ。こっちだ。そうね、この間700円使った。そうそう。なんか、ね、爪が折れて1週間、その前の1週間ぐらい前の。なんかもう何をやったんだけど、爪が折れて、触れてたの一回だけ。え、みんな折ってきた？爪治ってきた。だから、大丈夫かな。ちょっと高島君呼んで、ソニアさん。何してる？はい、じゃあいい、これどかすか、ね、はい、はい、いいよ、もう合わせたから。本当だ、まだ白いっちゃ白いけどさ、うん、え、そんなことあるんだ。たださ、瞳孔の大きさが違う。だから、見にくいのかもしれませんね。あ、一緒かな。どっちこっちの方が小さいよね。うん、まあ、そう変わらんけどね。気持ち、右の方が小さいかもしれないですね。OK、じゃあさ、そんでよくなるんだったら、あの目薬さ、ね、1日2回続けてください。はい、でもこれこんな白くなったのがさ、何かな、透明になるほどの薬じゃないですかね。進行作用の薬ですけどね。でもそれであの なってないというか、なんかそんなことないですか。あまりつけてない。この子前もありました。昔なんかそんなこともあってないけど、気がついたら耳の下がっていうのもあるって。なんか、あ、でも体重が増えたのはいいですね。この子、何歳だっけ ?2 月で。4歳。4歳だね。増えました。なんか爪が折れたからかもしれない。爪が折れた。うん、前足の爪が、なんかどこで引っ掛けて、少し折れた。そうなんですか。ごめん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 。気持ち悪いですよね。ね。ちょっとお口なんか見して。あのなんでケチリード。はい。コンディショナーって1対1でいいんですか。うん、1対1で混ぜるのね。混ぜたら置いてあるの。うん、そう混ぜて1対1ぐらい。大体でいいですからね。はい、1対1で。はい、ちょっと足にして。これ治ってきた。これはすごい。今回はちょっと荒れてたので、たくさんやったんですけど、朝晩。はいはい、通常だと。足裏、うん、とか、こういうのは。1日1回でもいいですよ。はい、1回やってもいいですよ。ただなんか足裏が荒れてるなと思ったら2回、うん、つけてもらった方がいいですよね。素晴らしい。で、どれぐらいの分量でいいの？ウイルスはちょっとわかんないけど、この10はペレットは10食べるわけね。もっと教えて。まあペレットはでも10食べるからもうそんでいいです。シムシー食べてる？シムシーいっぱい食べてますね。20以上は食べてる感じ。多分食べてるんじゃないかなと思って、寝る前にもう一回やってますなんか。びっくりしたかもしれないから、ちょっと待って。じゃあ、触ってるから、その辺に、抱っこしてるから。じゃあね、目薬はまだありますかね。まだ半分。半分ぐらいありました。はい。ちょっと様子見て。点眼は続けてください。それでまた、ちょっと間開けてね、はい、見せてください。寄生虫を予防する薬をつけてあげたいんだけど。
今つけてもいいです。今つけてもいいです。はい、じゃあ今つけます、ね。このつもりで今日は。また一月ぐらいのお店ね。そうですね。だからそうするとこれは一月後になるけど、その間に一回メインにしてください。あ、はい。ね、はい、だから二週間ぐらいで、はい。もちろん悪かったら。ああ、そうですね。うん。そうなんです。気をつけてないとさ。明日それどこかなと思ったら。まあ今の会議5月ですか。あれ、もっと出たじゃん。本当にあの2人特別付けたけど、4月の収納が700いるからね。どっかね、1回測って、これ増えてきたと思って、増えてきた。あ、本当だ。なんか、でもさ、これ食べてないでしょ。これ、あ、これは去年か。去年の3月は980だったからね。うん、そうですね。うん、増えれば増えてもらって全然悪い。これはじゃあちょっとつけれる範囲でね、はい、体重とかどんだけ食べてるかなとかね、毎日やってもいいですよ、安定してれば、はい、ただ、うん、なんか安定しなかったらしっかりちょっとつけてほしいね、はいはい、すごいね、アクリルが少し、そんなんなかなかないけどな、光が目の奥まで、眼底まで行ってますね。すごい。だからレンズでその考えられることは、その免疫反応が起きて白くなってきて、このがちょっと収まってくるとか。老年性の白内障だったらそんな戻らないよね。でも、うん、はい、でいいよ。光にビタミン D が入るじゃないですか、光なんて。ビタミン D 取れるじゃないですか。はい、光に当ててもいいんですかね。結構すぐにこう暗いところに引っ込んでっちゃうんですけど。光ってのは日光浴ってこと、うん、いや、あった方がいい、いいね、そう長い時間じゃなくてもいいから、可能だったら日光浴ってさ、1分から30分ぐらいやれる、やれる日は、そんな長い時間やらんでもいいんですけど、子供結構冬だったので、ずっとひげをかぶせて、すると暗いところ、暗いところに、それぐらいかかったかなとか思って、それだけじゃないと思う。でも、ね、日光浴はできるんだったらして、ただね、ガラス越しは日光浴になりませんから、ね、あ、そうなんですか。網戸越しなら日光浴、ガラス越しだと要は UVB が入ってこないんですよ、はいはいはい、で UVB を浴びることによって体の中のビタミン D が活性型のビタミン D になって、そうするとカルシウムも大丈夫ですから。じゃあ春なんかカゴごと外行って、うん、まあそれでもそれでもそうそう、でとりあえずまあ1分ぐらいでね、はい、1年30分はちょっと心配なんで、そうですね、はい、はい、すいません。じゃあまあ可愛なければ2週間ぐらいでね、ちょっと見せてください。じゃあ消毒お願いします。